東京に来てからこんなことを話すのは初めてだった。いつか会社を辞めてフリーランスのカメラマンになるのが夢。は？お前マジで言ってんの？いやいや絶対無理じゃん。まあ最悪誰かと結婚すればなんとかなるんじゃない？それは無責任な発言で私をがっかりさせた。スカイツリー紫になった瞬間を見て電話が気になった。浮かずにあなたに会ってしまいたくなる前に赤くナイル塗っていいよ。彼にとっては私の将来なんてどうでもいい話で、二人が一緒にいる未来なんてまるっきりイメージできないんだろう。